はい、こんにちは、116インズです。今回はですね、マリナーズに入る喜びの第2弾の方をやっていきたいなと思っております。まあ、マリナーズといえばやっぱりどうしてもですね、暗黒時代が長くて、まあ、チームを出てから活躍する選手の方が、まあ、どうしても目立ってはしまうんですけれども、ただですね、マリナーズに来てから活躍してくれた選手っていうのも数多くいますので、まあ、今回もですね、まあ、6人ほど紹介していきたいなと思っております。それでは見ていきましょう。はい、まず1人目はラウル・イバニエスですね。まあ、イバニエスといえばやっぱり2000年代後半のマリナーズの主軸を務めていたバッターですので、まあ、印象に残っている方も多いかなと思います。で、イバニエスなんですけれども、結構不思議なキャリアを送ってまして、実はですね、3回マリナーズに在籍したことがあるんですね。まずドラフトが1992年37巡目指名で、まあ、マリナーズから指名を受けて入団しているんですけれども、まあ、これが1度目のマリナーズの在籍となりまして、まあ、この時はですね、まあ、一応メジャー昇格までは行ったんですけれども、まあ、そこまで目立った数字は残せずですね、まあ、フリーエージェントでカンザスシティロイヤルズに移籍することとなります。で、ロイヤルズに移籍してから、まあ、ようやくですね、打者として、まあ、少しずつ開花していきまして、で、2002年なんかは24ホーマー打ったりと、まあ、ちょっとずつですね、メジャーリーガーとして活躍することも増えてきたんですけれども、で、2004年にですね、マリナーズに帰ってきて、そこからですね、本格的に打者として開花することになります。まあ、マリナーズの本拠地セーフコフィールドは、まあ、基本的にはピッチャー有利で、まあ、なかなかバッターが活躍するには厳しい環境ではあるんですけれども、まあ、そんな中でもイバニスは、まあ、毎年2桁ホームランを記録してますし、まあ、2005年以降は、まあ、毎年20本以上打っていましたので、まあ、本当にですね、チームを支えるようなバッティングを、まあ、いつも見せてくれましたし、まあ、特に2006年なんか33ホーマー打ってるわけですから、まあ、本当にですね、安定した活躍を見せてくれたバッターだなという印象ですね。で、その後2008年にマリナーズを退団したイバニスは、フィリーズそしてヤンキースでプレーした後、2013年に、まあ、41歳のシーズンだったんですけれども、再びマリナーズに帰ってきまして、で、この年なんと29ホーマーを放って、まあ、本当にですね、41歳とは思えないバッティングを見せてくれまして、まあ、本当にですね、イバニスはキャリア19年間あるんですけれども、まあ、彼のキャリアを通じてですね、マリナーズを本当に支えてくれたバッターだなという感じですね。はい、2人目はジェイソン・バルガスですね。バルガスは2008年のオフのメッツ、インディアンス、マリナーズが絡む三角トレードでメッツからトレードされてきたピッチャーなんですけれども、もともとはドラフトは2004年の2巡目指名フロリダマーリンズから指名を受けて、まあ、プロ入りをしているんですけれども、翌2005年にはメジャーデビューを果たしまして、でこの年は先発としてまずまずの活躍を見せたんですけれども、ただその後はですね、怪我などもあってちょっとメジャー定着ができていないような選手でしたね。ただマリナーズに来てからは先発ローテーションに定着しまして、まあ、マリナーズのセーフコフィールドという、まあ、投手有利な環境も生かして、まあ、4年間で2桁勝利を2回上げるような先発投手にもなりましたし、まあ、決してですね、こう何かすごいボールがあるとか、もうものすごい球が速いっていうようなピッチャーではないんですけれども、まあ、イニングイーターとして先発時には欠かせない存在でしたね。特に2010年からは毎年190イニング以上投げていましたし、まあ、2011年、12年に関しては200イニングを達成しているわけですから、まあ、今考えたらかなり立派な先発投手ですよね。で、マリナーズで4年間活躍した後、2012年のオフにケンドリス・モラレスとのトレードで、まあ、エンゼルスに移籍しまして、で、その後ロイヤルズ、メッツ、そしてフィリーズでプレーして、で、現在通算99勝で、あと1つで100勝というところまで来ましたので、まあ、ぜひですね、そのマイルストーンは達成してほしいなと思いますね。はい、続いてもバルガスと同時期にプレーした選手ですね、フランクリン・グティエレスです。グティエレスも先ほどのバルガスと同じトレードでマリナーズに加入しておりまして、まあ、こちらはインディアンスから加入した選手なんですけれども、まあ、インディアンス時代からですね、まあ、守備は非常にうまい外野手として、まあ、認知はされていた選手なんですけれども、ただ当時のインディアンスには、まあ、グレイディ・サイズモアという、まあ、オールスター級のセンターがいましたので、まあ、なかなかですね、こうグティエレスの出場機会というところが、まあ、ライトだったりあるいは守備固めだったり、まあ、そういったところに限定されていたんですね。ただマリナーズに来てからはセンターのレギュラーポジションを与えられまして、まあ、センター守備に関しては本当に異次元の守備範囲を誇っていましたし、まあ、正直何度もそのボール取れちゃうのっていうようなプレーを見せてくれましたね。で、意外に打撃も悪くなくてですね、まあ、2009年加入した年は、まあ、ホームランを18本放ったりと意外にもパワーがあったりしてですね、攻守にわたって活躍した選手ですね。で、2010年はまあちょっと打撃の成績は落ちてしまったんですけれども、まあ、守備力に関しては相変わらずでゴールドグラブも取りましたし、本当にですね、マリナーズに来てから素晴らしい選手になったなという印象ですね。ただ残念だったのは2011年以降は、
まあ、怪我ですとか、あとは病気もしてしまいまして、まあ、ちょっとレギュラーとしてプレイするのが難しくなってしまったというところですよね。まあ、ただそれでもですね、2015年なんかは、まあ、59試合で15本のホームランを放ったりと、まあ、限られた役割の中でも、まあ、きっちりですね、活躍はしてくれた選手でしたので、私自身この時代のマリナーズの中でも、まあ、結構好きな部類の選手でしたので、まあ、本当にグティエレスに関してはマリナーズに来てくれてありがとうという感謝の気持ちでいっぱいですね。はい、続いてはマルコ・ゴンザレスですね。まあ、現在のマリナーズのエースとも呼ぶべき左腕ですけれども、まあ、元々はカージナルスに1巡目指名を受けていて、で本当にトッププロスペクトとして期待されていたピッチャーなんですね。ただカージナルス時代は、まあ、怪我などもあってなかなかこう才能を生かしきれていなかったというところがあったんですけれども、まあ、2017年のシーズン中にマリナーズにトレードされてからは、まあ、特に大きな怪我もなくですね、まあ、先発陣の一角として非常に貴重な存在となっていますね。2018年に13勝を挙げて、で昨年はキャリアハイの16勝、さらに200投球回も達成ということで、着実にですねピッチャーとして成長していってるなという印象ですね。でコンオフにですね2年間の契約延長をしまして、まあ、もうしばらくはマリナーズでプレーすることになったマルコなんですけれども、まあ、今後もぜひですねローテーションを支える存在として頑張ってほしいなと思いますね。はい、ここからは少し昔の選手を取り上げていきたいなと思います。まずはジェイ・ビューナーですね。まあ、ビューナーといえばマリナーズ黄金時代のライトを守っていた選手で、まあ、イチローが来る前のマリナーズのライトといえばビューナーというぐらいの存在の選手ですね。でビューナーはもともとヤンキースでプレーしていまして、で1988年のシーズン中に、まあ、ヤンキースからトレードでマリナーズに加入しているんですね。ということもあって、まあ、メジャーデビューはヤンキースで果たしているんですけれども、まあ、ただそこではちょっと目立った数字は残せなくてですね、まあ、マリナーズにトレードという形にはなってしまったんですけれども、ただマリナーズにトレードされてからは、まあ、特に91年以降はもう本当に強肩強打の外野手として、まあ、非常にマリナーズを支えた選手ですね。まあ、特に95年からはマリナーズの黄金期が始まったわけなんですけれども、まあ、この時代のマリナーズ非常に強力な打線が売りでして、まあ、エドガー・マルティネス、ケン・グリフィー・ジュニア、ティノ・マルティネスなどなどですね、まあ、非常に良いバッターが揃っている中で、まあ、さらにこのビューナーもいたわけですから、まあ、本当に当時のファンには愛されていた選手ですね。まあ、スキンヘッドで見た目はちょっとこういかつい印象を受けるビューナーなんですけれども、まあ、非常に熱いプレーをしていましたし、またクラブハウスでもリーダー的な存在を買っていたような選手でしたので、まあ、やっぱりですねそういったところもファンに愛された要因なのかなと思いますね。なのでビューナーとしてはヤンキースからトレードされて、まあ、マリナーズでこれだけ愛される選手になったわけですから、まあ、このトレード自体本人にとっては良いトレードになったのかなと思いますね。まあ、仮にヤンキースに残っていたとしても、当時のヤンキースのライトには、まあ、デイブ・ウィンフィールドという、まあ、殿堂入り果たした選手もいましたし、またその後ですね、ポール・オニールも来たわけですから、まあ、ちょっとこう、ビューナーが活躍できたかはちょっとわからないところもありますので、まあ、こうしてこう、マリナーズでこう、良いキャリアを送れたという意味では、やっぱりトレードは良かったのかなと思いますね。そして最後は、ビューナーと同じくマリナーズの黄金時代を支えたランディ・ジョンソンですね。まあ、ランディ・ジョンソンがマリナーズでプレーしていたってことを意外と知らない人も多いと思うんですけれども、まあ、シアトルの背番号51といえば、まあ、イチローが来る前はこのランディ・ジョンソンだったわけなんですね。でプロ入りは1985年ドラフト2位指名でモントリオールエクスポス現在のワシントンナショナルズから指名を受けて、まあ、プロ入りを果たしたジョンソンなんですけれども、まあ、当時からですね、まあ、球は速かったもののいかんせんコントロールがあまりに壊滅的でして、まあ、秘めているポテンシャルはすごかったんですけれども、なかなかこう、成績というところにはつながっていなかったんですね。まあ、そういった状況が長く続きまして、1989年にですね、当時マリナーズのエースだったマーク・ラングストンとのトレードで、まあ、マリナーズに加入したんですね。で、マリナーズ加入後もですね、まあ、制球なんていうところはあまり改善しなかったんですけれども、ただ1992年の終わりに、まあ、ノーラン・ライアンと共にですね、ピッチングフォームの改善に取り組みまして、でそれが功を奏して制球力が改善したんですね。で、その結果、元々の球威はそのままにストライクゾーンで勝負できるようになったジョンソンは、まあ、ついにですね、投手として才能が花開くんですね。まあ、1993年には19勝を挙げて、初めてのオールスターに選ばれまして、で95年には18勝、防御率 2.48 で、初めてのサイヤング賞も受賞したんですね。まあ、95年といえばマリナーズが初めてプレーオフに行った年でもありましたので、この年のジョンソンの活躍っていうのはチームのまさに原動力になったわけですね。で、その後も MLB 屈指の左腕として活躍を続けたジョンソンは結局サイヤング賞5回、で、さらに通算勝利数は303勝、で、45歳のシーズンまで、まあ、キャリアを続けたわけですから、まあ、マリナーズに来てノーラン・ライアンの指導を受けてキャリアを変えたっていうところで、まあ、やっぱり彼もマリナーズに来て良かった選手なのかなと思いますね。
ということで今回も6人紹介しましたが、いかがだったでしょうか。やっぱり出る喜びの方は私のメンタルを削りながら作る必要がありますので、こちらの入る喜びの方は、まあ、活躍した選手たちを紹介するという点でもやっぱり私の精神衛生上かなりいい企画ですね。でこの企画についてもですね、また気が向いた頃に続編を作りたいなと思っております。また今後もですね、メール B に関する話題を皆様にご提供できればと思いますので、よければチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。それではご視聴ありがとうございました。